よう、ゲンさん。よう、徳さん。知り合いか。いやあ、徳さこんにちは、徳さん。徳さん元気？やってるね、徳さん。徳さん頑張ってる。徳さん。老人会の仲間ですわ。センキュー。私は塩分控えめでね、医者に止められてるんでね。わしは油抜きで。入れ歯の調子が悪いから細かく麺を切って。わしも。トメさんと分けるから器をちょうだいな。ぬるめにしてもらえんかの。わしも。